こんにちは、ナコネルです。今日はこちらのニトリル手袋の青を使って食器を洗う動画を撮っていきます。はい、ちょっとアングルがいつもと違う感じで申し訳ないですが、にゃーん。はい、ちょっと今日は顔が出ないで手元多めの感じかな、わかんないけど、にゃーんが邪魔しますねまあちょっとね、お皿洗いのリクエストがあって、ちょっとにゃーん、うまく言えないけど、まあ、リクエストがあって、うるさーい邪魔するね、リクエストがあったんで食器をね洗っていこうと思います。いつもだったら普通の手袋を、こういう炊事用の手袋で食器洗うんですけど、このニトリルの手袋を使い捨てなんでね、まあこれも手濡れないんで、うるさいよアミーがすごいうるさい。でこれでね、これつけて使い終わったら捨てるって感じですかね。これでねやっていこうと思います。まずちょっと手が今乾燥しているというか、食器洗いするとき保湿にもなるから、いつもここにハンドクリームが、ハンドクリームっていうより薬なんだけど、はい、手湿疹の時に保湿してる保湿剤をちょっと塗って、それから手袋をはめるとね保湿になるんで、今日はそんな感じですかね。もうだいぶ今手湿疹綺麗に治って、全然かゆいところとかもなく、乾燥とかもひび割れちゃったりとかもなく、うん、今はいい感じですね。でもこう冬がね終わってちょっと暖かくなり始め、まだなってないかもしれないけど、ちょっと花粉がやっぱり花粉が辛い時期に入ってきましたのでね、アレルギーが、ね、大変よねなんかやってきます、こんな感じで。じゃあ手袋つけます。ぴっちりぴっちりの青なんでS サイズで、でも私手の大きさが、手っていうか指が短いから、手の大きさもだけど、あれかな、クリームつけたせいで滑らないのかな、そんなことないんだけど、よいしょ、普通クリームつけたら滑るんだけど。ニトリル手袋は薄手だから、本当になんか細かい作業に向いてるよね。これすごい青だから目立ちますね。食器洗いするから濡れちゃう気がするんだよね。ちょっと上の方までね引っ張って、まあ濡れないように気をつけてやりたい。反対の手も、それで破けたりはしないだろうけど、このなんか指先が余っちゃうのは嫌なんで、なるべく引っ張ってくる。ちょっと硬く感じます、なんか今日は私の手がむくんでるのかな。S サイズだからピッチリなんだけど、もしかして太ったから手が膨張してとかいろいろ考えちゃう。さて洗い物映るかな、ちゃんとやってきます。まあ、食器洗いって言っても大型の食器は食洗機に、あれ洗剤がもしかしてないんじゃないかっていう今
詰め替えないと。いやちょっとなんだろう、やっぱいつもと違うから気持ちが悪い。薄手だし水の温度を感じます。なんかまるで素手で洗ってるような感覚と一緒なので、袖をまくっておくべきでしたね。これじゃあ袖口が濡れますね。いつも炊事用の手袋でやってるからもっと長いの。完全に濡れてる。もう後の祭りだ。やだ、もう当たり前ですよ。もうやだ。映ってる？めちゃ泡飛んだ。それが戻ってきちゃったよ。やだ。ポンコツだった。つらい。ポンコツ。すすいできます。あー冷たい冷たい冷たい、すごく冷たい。水の温度をすごく感じ、冷たいよ。今お湯になってきました。すぐお湯にならないんで。
で払いましたのでね、ちょっともうこれは取りますね。ここが濡れてしまった気持ち悪い。はい、ということでね、リクエストのリトリル手袋で食器洗いの動画でした。ご視聴ありがとうございました。また見てください。バイバーイ、バイバイ、バイバーイ。